はい。16対9の四角の中に生きる妖精です。これはですね、中西のモダンタイムスですね。前にね、プロペラ飛行機。羽をね、ちゃんとね、クイッとね、アルミ板が真ん中にありま、持ってきますね。すみません。持ってきます。はい、持ってまいりました。これのことです。はい。ここにアルミ板がありまして、これ羽をね、最後にね、クイッと上に曲げないといけなかったようで、角度ちょっとつきましたね。もうちょっとつけようか。そういうことを忘れておりまして、結構角度つきましたね。これぐらいでいいかな。これで飛ばしてまいります。あとはね、あれですよ。どこ行った？あれですよ。落下傘のパラシュート。中国製のね。あれ良くなかったんでね。パラシュートソルジャー。なんか作りが荒いぞ。自分でね、作りますね。これはあれですよ。100均で買った自転車のリアカゴカバー。これもうそのまま落下傘で無理かな。あ、ちょっと重いか。重いな。切りますか。特にこのゴムが特に重いな。切ってタコ糸をつけて普通にゴミ袋でやった方がいいのかな。これちょっと作りますね。よいしょ。これ今ね、タコ糸をね3本用意いたしまして、対角でねガムテープこう貼るでしょ。だいたい対角線でこっちにも貼ると、こういう状態ですね。6箇所留めてるんですね。こういう状態です。で最後ここでまとめるんですが、ここでちょっと結ぼう。で先っちょつけるのがタコ糸、適当に切りまして、でこの多いお茶でいきますね、人は。でここに通して穴に通して完成。うまいこといくかなこれ。まず飛ばしますね。このゴミ袋でも作っときます。はいはい。このねウルトラマンでも作ってみました。ウルトラマンゴミ袋でね作ってみました。やってきます。はい。はい、飛行機ね、よく飛んだんですが、飛びすぎちゃいまして、塀を越えまして、隣のお家まで行っちゃいました。まあまあ、返してもらいますね。で、パラシュート、自転車のカゴカバー。っていうか大きすぎるんですね、こっちのゴミ袋の方もね。開くのに時間がかかってね、もっと高いところからやったら、まあ、もっと気持ちよく、ふわふわとね、空中をね、遊泳っていうんですか。ふわふわしたでしょうね。やっぱりね、この間買ったその中国製のサイズはあれぐらいがいいんでしょうね。ちっちゃめで、お人形さんじゃない方がいいかも。もう紐がこんがらがるんでね、この手足があるとね、丸っこいものにしたりしてね、したらいいんじゃないでしょうかね。まあでも飛行機よく飛んでよかった。隣のお家まで行っちゃって、今ないけどね、手元に。ちょっと楽しかった。飛行機まあ楽しかった。じゃあ飛行機返してもらえないとね。40のおっさんが飛行機遊んでて、隣ん家に飛行機行っちゃって返してもらわないといけないっていうのがね。まあまあでも大事な飛行機ですから返してもらいます。はい。じゃあ。